ミジェバデッド4コマ超サヘダンリバイハル。そんな意識でリヴァイ兵長が満足すると思うか。うるせえな。てめえは俺の母ちゃんか。窓を拭くときは湿らせた新聞紙でしっかりこする。インクの成分でツヤが出て曇りを防げるんだ。シンクは芋の皮で磨くとピカピカになるぞ。野菜の茹で汁で床を水拭きするといい感じだ。お前カーチン以上だぜ。お待たせ。もう終わってないだろうね。ああ、俺も慣れてなくてな。鼻にピーナッツがいくつ入るか試してたとこだ。私も人間への拷問は初心者なんだが、よろしく頼むよ。待て。心なしか兵長の時より悲鳴が大きいですね。兵長、買い出し行ってきました。町で憲兵がこんなものを。行くぞお前ら、潜在狩りだ。兵長、絶対罠ですよ。エレン、カズユウキ、アルミン、井上マリナ、ジョン、谷山記章、サシャ、小林優、リヴァイ、神谷博士、ハンジ、パク、ロミ、サムス、寺様、マサヒ。あそこが最も警備が手薄な検問所です。よし、あとは俺たちでやる。行くぞ。今度はこっちから仕掛ける。兵士長、作戦なのですが、本当にただ馬車で突っ込むだけですか。ああ、もっと武装とかしましょう。あとバレないように。任せる。ごめんね、ヒストリア。今日も私のことは忘れてね。また会う日も。ここはどこ？私は誰？またやりすぎちゃった。エレン、カジユキ、ミカサ、石川ユイ、アルミン、井上マリナ、ジャン、谷山翔、サシャ、小林優、コニー、下野博、ヒストリア、三上日和、リヴァイ、神谷博士、マルオ、スピーダー、友風、リーダー、ひかせようこ。誰？しまった、やりすぎちゃった。
お前は正当な王位継承者として女王になれ。は？女王様？女王様になったら肉も芋も食べ放題ですよね。早い！ヒストリアがやらないなら私がなります。え？はいはい。エレン像を作り、エレンテーマパークとエレン記念館を建て、エレン宮殿でエレンとつつましい生活ができるなら私が女王をやってもいい。はいはい。僕だったら身代わりになれ。やります。つまりあの巨人を倒すには口の中に火薬ぶち込んで、あわよくばうなじごと吹っ飛ばそうってことか。そうだ。うなじの表面で爆発しても効果は望めない。必ず内側から爆発させなければならない。目標はその自重ゆえか、顔を大地で削りながら進んでいる。つまり、かわいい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 。エレン、カジユウキ、ミカサ、石川ユイ、アルミン、井上マリナ、ジャン、谷山紀章、サシャ、小林優、ヒストリア、三上しおり、リヴァイ、神谷博士、エルヴィン、小野大輔。私が巨人にとどめを刺したことにしてください。そうすればこの壁の求心力となって情勢は固まるはずです。あとキャッチコピー作りましょう。結婚したい女王ナンバーワンか、ミス104期訓練兵団のどちらかでお願いします。それから新女王即位記念メダル、ポスター、握手券を配布しましょう。まさか本当にやってしまうとは。確かにお前ら変わったよな。面構えっていうか、一体何があったんだ。聞きたいか。いや、また今度にするよ。あれからまだ4ヶ月しか経ってないのか。まだ4ヶ月だ。でも4ヶ月で俺たちあのリヴァイ班だ。スピード出世ってやつだよな。ってことはあと4ヶ月もしたらこうなるんじゃねえか。マジでか。ちクソ野郎ども。おい、ここ汚れてるぞ。全然なってない。これは一体どういう野郎。エレン、カジ、ユウキ、アルミン、井上マリナ、ジャン、谷山紀章、サシャ、小林優、コニー、下野ヒロ、ヒストリア、三上しおり、エルビン、小野大輔、フロック、小野賢章。